はいどうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、城之内克也です。さあ本日なんですが、炎の剣士、実装されましてね、こちら使っていきたいなというふうに思ってます。炎の剣士っていうモンスターが何かっていうと、まあ、これ覚えてますよね、皆さんも多分ね、小学生くらいの時に多分僕使ってたんですけど、炎を操るものプラス伝説の剣豪マサキというね、ありえない融合召喚条件で作れる、超バニラ融合モンスターですね。はい、この炎の剣士なんですけども、令和のカードパワーを受けてちょっと強化されましてですね、これ海外さんなんですけど、 TCG の方が先行で実装されているカードなんですけども、このね極炎の剣士っていう、モンスターに進化させて戦っていきますよみたいなテーマになっています。で、このモンスターが、まあ、一応融合召喚条件もあるんですけど、結局ね、あの融合召喚はあのやっぱ令和ではしないんですね、基本的には。この謎のサラマンドラフュージョンっていう装備アホがあって、これを、装備してる炎の剣士を作って、でサラマンドラフュージョンの効果でそいつをなんか墓地に送って融合召喚できるっていう、まあまあ基本的にはインチキ融合召喚ですわ。インチキ融合召喚をしていくっていうテーマになっています。で、極炎の剣士っていうのが何をするかっていうと、装備カードを装備してるとフリーチェーンで撃てる効果になるんですけど、相手のフィールドの相手フィールド上のモンスターを爆破して、相手に500ダメージ与えるっていう効果で、さらにダメージステップ開始時にこのカードの打点が倍になるっていう効果みたいな感じの動きになっています。だから極炎の剣士を出すためには、まあこの炎の剣士を出すしかない。で、炎の剣士にサラマンドラフュージョンを装備して出していくみたいな感じの動きになりますね。で、炎の剣士の出し方なんですけど、普通に融合してるわけなくて、新規カードでこの闘炎の剣士ってやつがいて、こいつからサーチできる剣域っていうカードがあるんですけど、この剣域は手札フィールドからモンスターを墓地に置くことによって草敵から炎の剣士をいった融合召喚扱いで出せるという効果があって、これでインチキ融合できます。だからまあこれでインチキ融合して、これでインチキ融合して、もうとにかくインチキしていくという、まあそういうあの融合召喚方法ですね。で、闘炎の剣士で持ってくる剣域で手札コストを払えば、一応戦速モンスター2体並ぶんですよ。まあ一応自分コストにもできるんですけど、自分コストにしてもあんま強くないんで、2体戦士とか並ぶんでイゾルデが出せるということで、イゾルデからしかもこっち炎のレベル4の戦士族なんで、あの遠征騎士とめっちゃ相性よくて、だから遠征騎士とあと炎の剣士を合体させた、炎の遠征騎士っていう、まあ、デッキに一応できるということですね。これなんでこんなことしなきゃいけないかっていうと、こいつ単体では妨害力が弱すぎるからです正直炎の剣士単体だけではマジで本当妨害これくらいしかなくて、まあ、弱いんですよ。だからイゾルデを経由して、まあやっぱこの極炎の剣士親衛隊みたいな盤面を作っていくしかないと。で、一応闘炎の剣士プラスモンスターなんか何でもっていうハンドから、まあ妨害なければですよ、妨害なければ極炎の剣士、シャルル大帝、墓地にトガ姫、みたいな盤面までは一応できるんで、まあそういう感じのあの盤面で戦っていきたいなというふうに思ってます。そこにまあいろいろあの上振れカードとか引いてれば、さらにあの展開が伸びていくような感じのイメージになりますね。回し方はちょっと動画ご覧いただければなと思うんで、早速ね、魔改造された炎の剣士使っていきましょう。デュエルスタンバイ。なんか炎の剣士をただの展開要因として使って、融合のあの極炎の剣士とかを一切出さない遠征騎士は結構強いらしいですねこの闘炎の剣士のギミックは結構強いんでね、普通にどれやっけ、もうちょっと剣域どれ、剣域これから全部似てんだよな、色味が、色味少し変えてくれや、カードの全部色味似すぎててさ、パッと見わかんねえんで、どれかというか。で、炎の剣域からのこれは、まあ、G なそうですね、これもう裏打ちでいいですか、これちょっと裏振れ展開したいので、ちょっと G はもう割り切ってっていうか、まあ、多分ないんですけど、ここまで打たなかったらないと思うので、まあ、こうしまして、でこれでイゾルディングを出しまして、はい、イゾルデの、効果を使いまして、さらに闘炎の剣士の効果も使っていく。で、闘炎の剣士は炎の剣士系の名前が記されている、カードを墓地に送ることができるので、これでサラマンドラを墓地に送り、でサラマンドラの効果によってサラマンドラマジックトラップカードを1枚手札に加えるという効果がありまして、でゴッドフェネックスギアフルト持ってきますイゾルデで、で、サラマンドラの効果により、サラマンドラマジックトラップカードを加えるサラマンドラフュージョンで、イゾルデ効果発動しまして、1枚墓地に送ることができるので、フェニックスギアブレード、なんか装備カードいっぱいあるから、これエンジャニングでも良さそうだな。
なんかね、装備カードがいっぱい余ってる時はね、フェニックスギアブレード持ってこなくてもなんかなんとかだろうっていう話なんでね。で、リッチャルデッド特殊召喚するでしょ。で、リッチャルデッドの効果は、まだ発動戦で、ここで、トガ姫のを特殊召喚し友情。ちなみにこのデッキ結構あの展開長いことで有名で割と大変なので気をつけてください。あの自分の盤面作るのにめちゃくちゃな展開するので何回くらい特殊化するんだよな、ちょっとわかんないけど、あの G バリ重いっす。でこれで東映の剣士特殊召喚して、でここでアンジェリカ出しに行くじゃないですか。アンジェリカを出しに行く。でアンジェリカさんが、召喚した時に効果発動して博物館を建立する。はい、博物館建立で博物館の効果、博物館によってまあデュランダルとかでいいか。でこれでサラマンドラの効果発動します。アンジェリカの、を対象に取るとアンジェリカびっくりして飛んで、うわびっくりしたって飛んで、これなんでもいい、よくないわ、強い番だったわ。 で、でこれでモンスター特殊召喚します。ローラン特殊、はい。でデュランダル装備しまして、で装備カードあるので自分の墓地から、ティルパンがびっくりして出てこれます。装備カードがある状態だと墓地から特殊召喚できるんですけど、どっちだっけこれ、これこっちか。でこれでティルパンが特殊召喚され、でティルパンにレベル5のローランをチューニング、現れろイケメン騎士シャルル大帝、あ大帝じゃない、まだシャルル特殊召喚、さらに自分の墓地よりローランをシャルルに特定装備、装備カードを装備しているシャルル一体でリンク召喚、現れろシャルル大帝ヒュイー。あ、じゃあリンク先用意しないと。でシャルル大帝がリンク召喚に成功した場合の効果によりシャルルを装備し効果を得る、キュイー。あれ黙れ、ちょっとシャルルが毎回毎回起動しますかって聞いてるけどうざいな。で大聖剣博物館の効果により遠征騎士でシャルルを特殊召喚、イケメンマジクソ並ぶの熱いな。っていうかさ、盤面の色味赤すぎないこのデッキ、まあ、盤面の色味が赤すぎる件について。でエンジェリングの中適当に持ってきて OK で、フレイムターンを一旦リング召喚させてもらうぜ。フレイムターンがリング召喚されたことにより自分の墓地を食らったデュランダルの効果、デュランダルは墓地を食らったため自分の墓地より炎の剣士を特殊召喚できる、はい。そしてフレイムタンの効果によりティルパンを回収、さらに、デュランダルを装備、さらにデュランダルが装備されたシャルル一体でリンク召喚を行う、現れろシャルル大帝2体目。ちなみにシャルル大帝は1ターンに1度マジックトラップカードを装備カードを、外すことにより無効にすることができるという効果があるが、これを1ターンに2回使えるぜ。名称してたんじゃありませんのでね、シャルル大帝は。そして、サラマンドラフュージョンを発動、サラマンドラフュージョンの効果により炎の剣士を融合召喚できる、おおヘッシェン極炎の剣士爆弾かっこよ剣ふと剣ふとベルセルクかよ。でエンジェリングの効果によりエンジェリングをシャルル大帝に装備するぜ。さらに大聖剣博物館の効果を発動、大聖剣博物館の効果によって装備カードをさらに回収することができる。マジでさ、毎回毎回さ無効にしますかって聞いてくるのマジ罠なんだけど、これ大帝の効果さ自分のカード無効にできるのマジやばいよな。でアリマスを一応こいつに装備しておくぜ。これ一応あれかジョワユーズの方がいいか、なんかテクだからワンチャン出てくるしな、ゴッペニが。でシャルルを、前に、ま、前盤面にもう一回特殊召喚するぜ。シャルル大帝もう一枚入れといたら ワンチャンなんかトリプルシャルル大帝できそうだ俺トリプルシャルル大帝できそう。ちょっと時間がやばい、ちょっと濃厚展開しすぎてタイムがもう90秒しかない。サラマンドラフュージョン装備するか、サラマンドラフュージョン装備して、カード装備しましょうか。なんか、まあ、別に多分あのモンスター装備しても多分大丈夫です、あの外すんですそのうち。オリビア、はい、やば盤面何これ、
盤面強そうじゃね、まあ、フレームターンは、まあ、今あんま何もしないけど、マジックトラップカードが一応破壊されないとかいう最強効果があるので、まあ、一応装備魔法カードを守るみたいなことできるから、まあ、それは結構強いですよね。割となんかライトニングストーンとか羽暴起みたいなカードを打たれても、まあ、結構耐えるみたいな、まあ、今一回エンジェリング、無効適用されますけどね。儀式の下準備、はい、儀式の下準備は、無効にする必要なくて、これなんでかというとエンジェリングで、まあ、強制無効されるんで、まあ、これどう関係ないですね、これ、はい、強制無効最強すぎたこれ一応超融合が一応無効にできます。はい、適用されて無効になれる効果なので、はい、一応ね、ローね、はい、ロー召喚いいでしょう、ロー召喚いいでしょう。極炎の剣士はちなみに1ターンに1度効果モンスターを爆破する効果を持っているため、ワンチャン儀式しようとしてきたらローを破壊します。ちなみに、まあ、儀式魔法で儀式してくるようなら、まあ、無効にできるんですけどね。あのテーマモンスター効果で儀式 してくるからさ、なんかさ脱法儀式みたいなのしてくるんだよね。なんか墓地のモンスターの効果で儀式するとか意味不明な効果してくるからさ、粛清なる結界、はい、対象体制はまだ付与されていません。なので、まあ、まあ対象体制っていうか対象体制あったところで別にシャレルでは破壊できるか。これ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 、こいつさ、なんかさ脱法儀式してくんだよ、お前魔法カード使えよバカがよ。儀式するためになんでお前てめえモンスター効果で儀式してんだてめえ、脱法すんな。ローガーディアンいいだろう、ローガーディアンはちなみに儀式していいよとしたら爆破するわ。オッケー、サフィラの効果なに、極限の剣士の効果によってローガーディアンをローを爆破することにより素材を供給させないというスタイル、バゴーン500ダメージ、よし、うんこを投げつける効果。あれこれ儀式できなかったんちゃいます、儀式できなかったんちゃいます、まあ、ダメ、そんな効果通すわけねえだろ。遠征騎士ってシャレルの効果により装備カードを外すことによって相手の発動したマジックトラップカードの効果を無効にすることができる。どれだこれでいいか、まあ、一応オリビエ外したら対象取れるようになっちゃうんですけど、まあ、これで装備とか魔法トラップカードが埋まりすぎてローランの効果が起動できなかったが、これで起動できるようになった。これによりフリーチェーンバックができる。何修復してたの結界、まあ、それはいいですよ。はい、もう今使いましたよねあなた、はいや、これ持ってきたカードを無効にすればいいか、参戦の号で持ってきた方のカードを無効にすれば関係ない。だから粛清に参戦の号入ってるの珍しいね。参戦の際、はいどうぞ、大丈夫です、全然汗、まだ焦る時間じゃないぜ。参戦の際の効果によって、でもこれで割と妨害吐かされたやばい。まだ一応、トカ姫ちゃんが残ってるのと、シャレル あのフリッチ破壊が残ってますね一応。はい、さあ参戦の際は打たせない、あと手札は2枚、まだ俺は2妨害を残しているぞ強くねこの電話やっぱ、よーし神ゲー起きたわ。いやちょっとこれかぶりすぎやな、マジで本当にこのデッキ色味が赤いな、全員同じ色味してんだよなマジで分かりにくい、なんかたまに間違える、普通に見間違える、色味が同じすぎて、これ色味判断できない、なんかそういうなんか病気みたいなのだったらこれ無理じゃね、なんかこのデッキ回すの知らんけど。これで牽引持ってくるでしょ、なんかあんだよなこれ。さあ炎の牽引を発動し、炎の剣撃の効果を発動、炎の剣撃によりモンスター1枚を墓地を送ることによってアロン炎の剣士爆弾、伝説の剣豪マサキと炎を操る者を入れないで融合できるのはちょっと若干 あれですけど、やってますけどね若干やってます。これは伝説の剣豪マサキ入れろよっていうね。さあ遠征剣デュランダルを炎の剣士に装備することによって炎の剣士を墓地から爆弾させる準備が整っていきつつ、イゾルデを特殊召喚するぜ。うわっ、聖騎士の追走、イゾルデリンク召喚、リンク召喚に成功したイゾルデの効果チェーン1、さらに桃園の剣士の効果チェーン2、さらにデュランダルの効果チェーン3で発動、デュランダルの効果によって炎の剣士を爆弾、なんかあんだよなこれ。うわ法要きたー、無限の法要きたー、あ無限法要ぐらいだ、1枚ぐらいだったら貫通できそうですけどね。まあちょっと炎の剣士、ただちょっと怪しいのは、まあこれ極炎の
禁止を出しに行ったところで妨害が伸びないのでこれごめんなさい、極炎の剣士諦める必要があるかもしれません極炎の剣士を諦める必要があるかもしれません。ですね、ちょっと待ってくださいね。だってこれモンスター出ないもんな。一応ゴッドフェニックスギアフリードを発動するか。ゴッドフェニックスギアフリードの効果によってデュランダルをゲームから除外することによりこのカードを特殊召喚する。はい、そうだよな。だってサラマンドラフュージョン、まあ、シリューンサラマンドラの、効果によってゴッドフェニックスに装備しておいて、でこれ装備カードある状態で、イゾルデ打ち込み、まあ、ちなみにイゾルデのに無効系を受けた場合の貫通方法はもう1回イゾルデを作るなんですけど、イゾルデの2の効果にあの無効系を受けた場合が貫通しづらくなるので、もし皆さんがこのテーマを相手にするして無限抱擁とかを持ってる場合はイゾルデの2の効果を発動した時に無限抱擁とか打つことをお勧めします。はい、リッチャルデッド引いてんのか。リッチャルデッド引いてるからキリビレディか。はい、でフェニックスギアブレードを回収。イゾルデのなんかリクルートデッキからリクルートする効果名称しての対象あるんで、そこに向こうを打つことによってまあ相手のクリティカルなところに誘発をなんかぶちかますっていうことはできますね。でリッチャルデッドの効果は起動しなくてよくて、あれあれなんかあれなんかおかしいな。なんかさ、ちょっと待って、やべえ、ミスった。なんか俺、戦士族島に入ってたっけ。あ、デュランダルだ、やべえ、ミスった。ごめん、ちょ、ミスったわ。戦士族島に入っちゃうんだよね。完全に忘れてたな、今、リッチャーデッドの方が使ってもらったわ。戦士族島に使っもう入ってっから、いや、これミスったわ、普通に。ごめん、マジでミスった。これは本当にゴミプレイムしました。頑張って貫通します。ゴミプレイムしてもなんとかなるというところを見せていくか。リッチャルデッドは墓地からね、なんか戦士蘇生できますよみたいな、炎戦士蘇生できますよみたいな効果あるんですけど、これなんか破棄して、一旦トガ姫出して、トガ姫の効果でリッチャルデッド蘇生してみたいな動きをしたかったんですけど、戦士族縛りが入ってるの完全に忘れてまして、こうなってくると、一回、まあ、とりあえずこれ出すでしょ。アンジェリカ、出す、はい、OK。で、アンジェリカ効果でもう一回博物館、まあ、博物館素引き知ってたからワンチャンあるか。でも全然博物館の素引きマジ強くてさ、大体なんか貫通できんだよね。でまあもう一発フェニックスギアブレードでいいか。フェニックスギアブレード装備するでしょ。でこれうわーってびっくりさせるでしょ。はい、やべえ、なんかちょっと本当に無駄なことした。あまりにもモンスター一体分足りない可能性がある、やばいモンスター1体分足りん可能性あるのやば。プレミで。で、ローラン特集。はい。で、フェニックス、ギアブレードが墓地を送られました。で、テルパンが装備カードがあるので、これドッテキスト投げんだよな。こっちで特殊召喚するでしょ。はい。OK。で、シャルルも出しに行きます。いや、これフレームターン出してる暇ねえな、これ。多分。で、遠征騎士。でシャルル出す。でさらにローランで遠征機してシャルルに装備し、まあでもダブルシャルル大帝はできるか。ダブルシャルル大帝ゴッドフェニックスはできるな。だちょっとフレームターンにしてるリンク値が足んないので、いやこれマジミスったな。これフレームターン出せないとなんか魔法トラップカード破壊されるんだよワンチャン。でまあもう一回大石博物館打つじゃないですか。まあ大石博物館に耐えたいんでこれ名称指定の。なんでもう一回これ回収するでしょこれは強いですよね。これはマジで強い。で、前出すでしょ。てか時間ねえ、やべえ相変わらずこのデッキ濃厚展開してると時間なくなるんだよな。ただな、普通にその基本展開してるだけでなんか割と100秒ぐらいなっていうかね、残りで装備するじゃないですか。はい、でここでもう一回シャレル対決出します。いやこれフレームターンマジであれだったな。あと1体いたんだよな、本来であれば。で、シャルル大帝で、遠征騎士でシャルルからのアルマス効果で、対象とするカード、リナルド。あ、リナルドこれワンチャンある。これリナルド特殊してさ、リナルド、回収、で、シャルル大帝、これリナルド回収してリナルド使ってないのまだ。俺、来たわ。リナルド特殊、なんかワンチャン貫通できる。で、ここで、なんか適当にゴッドフェニックス、あ、フェニックスギアブレードかなんかを持ってきて、ほんでフレームターンを
あれイゾルデってこれなんかリンクさえできないんだよこれ。あれうわイゾルデ炎属性じゃないわ、最悪、マジ最悪、すべてが狂ったやばい、あと時間もねえし、すべてが狂った、やばいやばいやばい、ちょっと待って、これなんだよな、このフレームターン出したらこれ効かないんだよな、もう最悪、もう何これ、スギアブレードこれ絶対テンパイじゃん、もうそんなさ全部っぱカードさ、まあ、パンパンぶっ飛ばしていくのテンパイしかないのよ、もうでもテンパイのねライトニングストームとか羽根防御とかにはめっちゃ強いんですよ、フレームターンを出しておけばね、これ本当に僕の責任です、これは、はい、僕が悪いです、全て耐えます、なんとか、うーわやばちょっとやばい、ここでシャレル耐えて破壊されたの痛すぎる、くそフレーム短分なんだよな、これマジでやべえわ、これここに破壊されて魔法カード無効1回なくなりました、もうさすがに遠征剣とかしかないか、やばい、ちょっとてかもう時間もねえしな、謎に、はい、でこれでゴッドフェニックスがモンスター効果無効1回あって、であドラドラか、ドラドラは召喚剣使ったから、まあゴッドフェニックスで無効にすればいいか、ちょっと待ってマジで時間ね、サラマンドラ目標食って、相手の発動したモンスターの効果無効にして爆ができるんで強くて、でこれであのチュンドラとかすり切りしてるのね、大丈夫なんで、はい、出せないんで来たわ、これで止まったんじゃねえ、メインフェーズ終了まで来た、オッケー、バトルフェーズやべえ、やばいやっべ、やばいか、5600しかないぞ俺だ、ライフ死ぬかもしれない死ぬかもしれない、いやちょっと待って、剣域使うしかないか、待って剣域使って打点下げるのはどれでもいい、打点下げるのこれいいや、打点下げるでまあこそれの効果発動するよね、でリクルートされるよね、いやこれでもさ打点が高すぎてこれワンチャンないかな、打点高い2600か2700、最低打点2600だから、これ2600を3000でぶん殴られても大してダメージ入んないじゃん、これたこれワンチャンあるか、あちなみにサラマンダラフュージョン装備してるやつは一応効果破壊対象1回あるから、なんかブラックローズとかされてもなんとかなるんだけど、ちょっと時間ない、やばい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 元禄が元禄の自爆特攻どういうこと、ちょっとわかんない、相手も混乱したか、ちょっと俺も混乱してる、やばい、で5000打点はそんな簡単に突破できるんだって、あのデッキってさ3元素なかったら打点3000しか出ないでしょ、3元素破壊してやっとなんか6000打点になるからさ、あのデッキ、ちょっと黙れ何それ、ちょっとやめなさいよ、なんだその謎の、ちょクソ聞いてくんだよなこのデッキ、効果発動しますかつって、俺行きますけどみたいな、マジ危ねえ、やばすぎる、でこれ前出る、シャレル出る、でデュランダル装備する、マジ危ないって本当に、でシャレルってじゃこっちじゃないで効果分かりにくいんだよな結構な、このテーマな、でチュンドラ爆破してオッケー、まあこれでいいか、で攻撃表示に変更する必要もねえか、バトルフェーズもう時間ないので殴ります、はい対戦当てました、危ねえマジで皆さんはデュランダル の戦士族縛りが入ることと、あと、それからまあいろいろ忘れないようにしてください、はい、いやーこのテーマ展開が難しいわ、やっぱり
結構おっさん、うわ最強書道来た、最強書道だ、やばい、ゆずちゃんのなんか魔改造やけくそ強化と言われてるオステラートでやばいぞ。うわー来たー、診断後初めて使われましたオステラート、やばいです、さすがにルフラン、ル魂のルフラン来たー、青い風に包まれた素肌が季節に咲くまるで儚い花、あの実況することないんで歌います。希望の匂いを、相変わらず展開強えなこのデッキ。爆乳剣士じゃん、出た爆乳剣士、なんかこの間も爆乳剣士出されたんだよな、爆乳剣士流行ってる、もしかして今爆乳剣士 P カップね、はい、爆乳剣士イグニスター P カップ乳剣士マジェスティ P カップも来たよ。さあマジェスティ P の効果によってフィールド魔法サーチデッキルーという効果が最強すぎ、あれサーチ入んねん、もう入ってんのかこれ、引いてる系男子か、あ出ました、セレスティアルナイトロードパーシアス、なんか声に出して読みたくなるモンスターカード名ランキング第3位、セレスティアルナイトロードパーシアスね。で天空の聖域からのセレスティアルナイトロードパーシアスの効果によって、天空の聖域貼られてると天使族をサーチできる、天使族モンスターサーチか、バニティエラ、え、おはやばやば、ちょっとバニティエラやばくねおい、なんだこの幻想デッキ、なんかバニティエラ出てきたぞ。ちなみにこのカードはモンスターゾーンに存在する限り俺はモンスターを特殊召喚することはできない。バニティルーラ特殊召喚できないの相性悪そうだけどな、召喚権まだ使いますよねそのデッキ、なんかオスティラート全力構築してないが過ぎないかこのデッキ、負けたんですけどね